「
どうしよう。次で最後の曲になります。最後の曲はちょっと早いんですけど、もう11月だし、もうこんなにね寒いので、もうハロウィンじゃないハロウィンは終わってる、クリスマスももうすぐ、もう
からギターでした。